皆さん、お久しぶりでございます。デビルを演じるのカージアンです。またちょっと、時間の方が取れましたんで、こちらバイオハザードの方ですね。こちらも更新の方していきたいと思いますので、よろしくお願いします。前はどこまでやったかな。本当に全く記憶がないので、ちょっと歩きながら思い出しながらやっていきます。最後は何をしたかな。確かここは動画のノブが潰れてるから一方通行と。で、確か鎧の鍵があったんですよね。で、これで使えるところを探していこうか。かなりびっくりする。ここか。よし。あ、必要ない。あ、ここで最後か。終わった。よし、行こう。救急箱、救急箱。お、ありがたいね、それ有効に使わせていただきましょう。これはここだけか。他に何かあるかな。ベッドを横切るように足跡が、うん、インクリボンか。インクリボンは、あれは当該か。もらっとこう。まあ、ちょうどアイテムボックスの部屋は、うまいこと近いですしね。ルビーと鍵を使えば開けられる。じゃあ開けようか。今取ったしね、早速。水槽から生き物の匂いがする。釣り針、釣り針が並んでいる。では持てない。昆虫標本が並べられている。スイッチがある。何もこれないですよね。これは釣りに使うルアーが並んでいる。ルアーか。まあ、釣り針があるってことは何か使うんでしょうね、多分。とりあえずインクリボンとスプレーか何か置きに行きましょうか。もうちょっとな、もう2つぐらい持ち物枠が空いたら嬉しいんですけどね。1個ぐらい持ってたら、もうちょっと探索が楽になるんですけど。じゃあインクリボン預けて、スプレー預けとこうか。完全回復は後々に役に立ちそうな気がする。こっちで、でこれやね。蜂のルアー、ルアーか。標本が並べられている。もしたら何もない。で、あとこれが取れたよね、蜂の標本。なるほどなるほど。じゃあ昆虫さ標本のところに蜂を入れて、でこっちにこれを使うのかな。
これは多分こう合ってる合ってる。ほんでポチッとな。怒らない。あれ？ん？あ、あ、釣り針かもしかして。あ、やっぱり貼り付いたんじゃないわ。多分こうやろうな多分。で、これを設置して。で、これでボタン。あ、当てた当てた。よしよしよし。あ。う。生きとったんかい。この。いていていて、ウィンドクレスト、ウィンドクレスト、まあどこで使うんでしょうね、きっと。こっちは何があったかな。ああ、暖炉か。レリーフに掘られたレンガが浮かび上がっている。これなんなんやろな。地図か何か？ここはカブットから違う。レリーフに掘られたライン、まあ熱がうんのかんのってやつよね、多分。なんかあったっけ。まあそのうち見つかるかな。形がなんか地図に似てるんよな。1階の2階の地図やったにしてもメモるものがないとな。なんか持ってたっけ俺。ん？あ、これ。あ、これ取れんのか。木でできた台紙。木でできた台紙。特に変わったところはない。なんやろうな。わからん。ちょっとマップ整理。なんかあったよな。ああ、そうですよ。なんかあったよな、これ。眠れる重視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 。なんでこりゃ。手が届かない。妨げる者たちに制裁を。わかんねえな。こっち。なんぼ。出よう出よう。あ、びっくりした。間違い取ったらガス出るよってことか。なんかヒントみたいなのないかな。わかんねえな。なんか他と
違うものか。適当に押してみる。順番に押せるって言うと、これとこれは多分順番間違ってないんやろうな、多分。こっちか。よいしょ。あ、引っ込んだ。でもこれでいいのか。こっち。お。合ってたっぽい。これは宝石箱。コーションになってないしな。ガスって一発でコーションかよ。まあいいや。宝石箱書かれている。太陽が輝き我は目覚め。ポチ失敗。あれ全部押すんじゃないのか。太陽が輝くときだからハートを押してないのか。これとこれバカ。おっ、デスマスクですか。確かこれが4つぐらいいるんだよね。確か目と鼻と口が封じられている。なるほど、3箇所封じられたデスマスクってことか。なるほど、オッケーオッケー。ちょっとこれデスマスク2つ目やったっけ ?3 個目やったっけ。一回戻ろうか。ちょっとハブ使っていこうか。あとはそうやな、ハーブは欲しいからもらっといて、これがな、台紙落ち着けるのかもしかして。ん、あ、合ってる臭い。あれあれ、あ、地図、あ、そういうことね。はあ、焼き付けんのか。わあ、絶対普通だと分かってない俺。たまたま拾ったが良かったものの、絶対分からないのこれ本来。じゃあとりあえずスマスクはまだ足りるはずが足りないと思うので一回預けに行こうか。入るかもしれないし。
あと行ってないところはどこやったかな。まあ、そこは2つ行っておくは行ってなかったから、あ、下の白い扉のとこまで行ってないな確か。こっち行こうか。ここ行ってないよね確か。あれ行ったっけ、あれ行ったっけ。あ、リチャードのところがこれ。せやせや、行った行った完全に忘れてるわ。でこっちから先はまだ行ってなかったよね確か。足跡、足跡、あとあとおろおろ。うい、汚ねえなあんまり。大丈夫、大丈夫や。よし、汚ねえなほんまに。吐くならトイレで吐きたまえ。最初と最後の部分は抜けている。真ん中の楽譜か。うん、よし、あ、戻せない閉めとこうと思ったのに。パワーなんもないか。とりあえず楽譜だがあるだけってことか。左上のタイプライターの周辺ちゃんと調べてないな、そういえば。ちょっとあの辺調べに行こうか。ちょっとあの辺のアイテムボックスの整理もしたいしね。
こんなんどうにかしてくれんかな。めっちゃ怖いんやけど。ああ、先生、レベッカおったな、今ここに。大丈夫ですか？あ、大丈夫。手当てしましょうか？あ、大丈夫です。いや、大丈夫だ。だが何かあった時には、よろしく頼む。はい、よろしくお願いします。先生、リチャード助けたらここにおんねんな。とりあえずショットガンの弾は置いとこう。楽譜もいらんかな、まだ。置いとこう、置いとこう。で、ハーブは持っとこうか。さっきゲロられたし。また、交渉なんか使おう。よし、行こう。あとは、どこかな。ここは確か壊れたショットガンがあった部屋やったっけ。じゃあまだ大丈夫かな。びっくりした。これ水が入ったか。死んだ。死んでないな。構えてるってことはおるんやんな、多分。あ、あいつか。光を持つトラ。青と黄色。青と黄色。なんかあったかな。ここは、行ったとこか。じゃあここは問題ないな。ここの奥ってなんかあった。多分一回行ったんやろうけど、ああ、あー、あれが薬使ったとこか。でここにデスマス確かあったんだよね。ハーブめっちゃあるな。もらえるだけもらっとこうか。一旦アイテムボックス戻りたいしな。じゃじゃじゃ、1個ハーブ使って、してんのなんか気になるな。なんかあんのかな。いや、ボトンとか。知ってこれ数時間経って。数時間ってのが怖いんだよな。ふっときなってきそうでさ。とりあえずハーブを預けといて。青と光。これか。あ、じゃ、青と黄色やからこれっぽくない？黄色はないけどな。もう一個でもはめとこうか。いつまでも残りそうやし。こんなゲームやしな。後に出てくるバイオハザード5とか違って売るものではないってのは確かやからな。ショットガンの弾か、これは。弾だね。
て戻る。なるほどね。これで全部いったっけな。その辺は調べたし、外もやし、あっこの奥は、ショットガンがあったとこやしな。ああ、あそこまだ行ってないな。多分行けんねやろな。後で行こう。壊れたタイプライターの横のところまだ行けてないよね。一方通行やったから。ちょっと後で見に行ってこようか。ここはもう何もないか。グランドピアノ、多分楽譜使うんやろうけど、なんか抜けてるって書いてたしな。あ、押せる？なんかある？お、なんかあるじゃない。あ、楽譜、あ、ここにあんのか。オッケーオッケーオッケー。よし、あっちは後回しや。多分楽譜はこれでええんかな。まず洋館の必要を兼ねして、なんだこれ、見た目だけ、え、それだけ。一回戻ろうか。ここに残ったままってことは、前行った時に完全に見落としてたんやな。ちゃんと奥まで見てなかったスタイル。あ、大丈夫です。ショットガンは置いといて、で楽譜、結構まあ真ん中が抜けている。つまりこれとこれね。換気完成形、やっぱり完成形ってことは、楽譜はできたけどさ、これをいざどうするかって話よね。やっぱあのピアノに置くんかな。楽譜といえばピアノっていうイメージがあるけど、どうなんやろか。とりあえず置きに行こうか。私ですよ。お、レベッカか。それ月光の楽譜ですね。弾けるの？
なんだよそれ。楽譜の解釈の違いですよ。練習させてください。わかった。ああ、だがほどほどにな。ええ、わかってます。他になんかないかな。もしかしてまた何かある？というわけではないと。反対側か。というわけでもない。特に何もないか。ここは何もない。練習終わったか。まあ、なわけないよな。オッケーオッケー。後で持ってくるさて、大丈夫そうかな。大丈夫そうやな。そうですね。よし。ちょっと今、レベッカが、ピアノ練習してるってことなんで、今回、キリでここまでとさせていただきます。ちょっと今回、ちょっと間が空いて大変申し訳なかったんですけれども、今後も、時間空き次第、どんどん更新していこうと思いますので、またよろしければ見に来てください。もしよろしければ、チャンネル登録、もしくは高評価の方、よろしくお願いいたします。では、本日はここまでさせていただきます。本日もご視聴ありがとうございました。デビルを演じるカジアンがお送りさせていただきました。それでは、さよなら。